どうも、イラハリコです。サーキットヘザレサーが暴れてみた第20弾。今回はシングルタイプの135Iツーリングカーレシリーズというのをやっていこうと思います。前回まではレッド、ロットン、シリーズやっていましたが、この下の表示見ていただけば分かる通り、お金が非常に少ないです。でもやっぱね、自分としては毎回毎回レースするために車が欲しいんですね。ただやっぱお金がないと車が買えない。じゃあどうすればいいのかというと、他人の車でレースをする、すなわちこれなんですね。このシングルカーレースっつうのはまあ車両が提供されるんでね、自分がねわざわざ車買うことはないんですね。でちなみにこれね、一応やりました。しかし途中であまりに難しすぎてね、断念したんですね。実を言うと一時期、シフト2の実況が、中断していた時期がありましたけど、こいつが原因です。いや本当ね、自分があまりにも下手すぎるおかげでね、できなかったんですよ。じゃあ泣いてしまいましてね、まあ、このようなありさまです。よし、とにかく打ってきて、すいません、なんかこれ嫌な予感がするような、ドーンってきたから、なんかタイヤとか行かれてはなかったか。しかしちょっとやいきなりグダグダなんで、もう一回やろうと思います。いや本当なんか久々のグダグダ。あ、いかん、二足発進になっちゃう。ジムニーじゃねえんだから何考えてんの。ジムニーだったらね、めっちゃローギアなんでやろうと思ったけど、とにかくここの最初のブレーキングで失敗してんだよね。しかし1シリーズいいなって、あなんか横に滑る。あ、さっきはいらんかったかも。がなんかこの車曲がらねえな。わしが悪いかもしれません。思ったんですけど、みんなエアロもバラバラですね。車種はみんな1シリーズですね。しかし1シリーズでいいですね。前は前好きじゃなかったんですけど、なんかこのサイズが、おっ、なぜお前がそこにおる。はい、待てばいいんですよ。こういうのもあれですけど、よし、なんとか上位はちょっと厳しいかも。おっ、お前邪魔やん。まあね、勝てばいいのさって言っていますけどね、あまり接触とかは避けたいもんね。やっぱクラッシュして自分がどっかに飛んでいくと、まあそれこそもうすごいリスクなんでね。よし、なんとか3位に入りました。これは危ない。よし、なんとか2位まで来た。残りはあいつを脱ぐのみ。マミークレスは他のレスと違って、性能差がね、全然ないんでね。パソコンとかのレースが。まあ、純粋にドライビングテクニックのみに試されるんじゃないかなと思います。まあ、もちろん運もね、左右されますけど、でも、まあ、個人的に運も、実力の、わーっ！これはひどい。すいません。リスタートしたいと思います。いや、ほんと、申し訳ない。調子乗るからさ、今度こそ。とりあえずあまり動画の尺が長くなりすぎると画質下げざるを得ない状態になるんで、なるべくうまいこといくよう頑張ります。それか私もちょっと体力が持たなくなるもんで、なんかこれ以上画質上げられないのというかご意見がございましたけど、25分も撮ってるとあの画質がギリギリなんですわ。まあ、確かにプレミアム会員なんでね、一般会員に比べたら確かにもう結構いい感じに上げられると思うんですけどね。やっぱニコニコ動画の仕様上ね、100メガバイトまでしか上げられませんからね。100メガバイト25分近くとなると本当ね、ビットレートかなり妥協しないとダメやから。いやね、個人的にはね、もうちょっとね、なんか容量の制限緩くしてほしいなっていうのが、
200メガバイトにしてくれたら個人的に嬉しいんですけどね。それだけでも結構いい感じに上がると思うんですけど、でいつの間にか1位になったので、さて常時乗らず頑張っていこうと思います。とにかくまあベストを尽くさない、いつどこで抜かれるか分かったもんじゃない。おっ、さっきはちょっとブレーキングが最悪やったな。あんなにちまちま選んでもよかった。はい、勝てばいいのさと、ここで開き直るべきなのか。やっぱある程度腕良くなかったら意味ないですからね。個人的にはね、まあ、このゲームはね、まあ、レースシミュレーターとは思っていませんけど、やっぱレースゲームですからね。悪いことして勝つよりも、まあ、クリーンに走って、まあ、レーサーらしく、かっこ笑いかもしれませんけど。はい、勝てばいいのさ。とりあえず開き直っておきます。で、とりあえずクリーンラップ。ダブル。毎回ここで失敗しかけたんだよな。思ったけど、この1シリーズって外観はレーシーだけど、内装はなんか極めて普通ですね。なんかこのモニターとか取っ払ってもいいと思うんですけど、むしろ邪魔な気もするのが重量できない意味で、まあ、あとオーディオも何もついていないジムに乗ってる人間がいてみます。よし、なんとかリードできてますね。このままいとできたらいいんですが、まあ、レースは最後まで何が来るか分かりませんからね。こうやってリードしていても周囲からはね、敵さんが来ていますからね。迫り来る直角カーブにね。おっ、クリーンラップを演じたということで、なんかもらいました。さて、BMW 乗ってるときは運転が安定してるねっていうご意見ございましたか。そうかな。でもやっぱ車種ごとに自分自身もなんか乗り方違うなってひしひし思ってるわけですよ。やっぱその時の気分とか、あとまあチューニングの仕上がりとかね、まあ自分焦るとね結構失敗しやすいタイプなんでね、まあなるべく焦らずに行こうかなというところで、まああとなんかちょっと最近ちょこちょこっと上手くなった気がするんですね。ちょっと実際乗り始めて、だいたい車の運転というのはどんなものなのかってなんか把握しやすくなったせいかもしれませんけどね。もちろん、まあ、所詮ゲームなので挙動は現実とはかけ離れてるとは思いますけどね。でもそれなりにリアルだと思いますよ。まあ、もとも私はスポーツカー乗ったことがないんであれなんですが、スポーツカー乗ろうと思ってもね、やっぱねきついんですね。位置的に自分の周りに S13 乗りは結構いますけど、何おったっけな。まず福岡に1人おって、福島にも1人おって、あとなんか、とある普段士が S13 に乗って、なんかリアルイニリやってるし、あと誰がおったかな。なんかグランドセフトオートサンアンドレスのモード作ってる人もなんか S13 乗ってましたし、なんかなんだかんだで。乗ってみたいなっていうのはね、まあ、さすがに所有するまでには至らないですけど、でもやっぱスポーツカーってどうなのかなって。今まで乗ってきた車両はね、親のねフィットとね、祖父の、スパシオと私のジムニーと、あと教習所だったら、BMW 3シリーズの E46 型のセダンとブルーバードシルクですね。まあそんぐらいですわ。いや本当なんか地味な車ばっかりです。まあジムニータンは本当派手楽しい車ですけど、ね。さてうまいことリードできましたね。まあ多分この後も大丈夫だと思うんですけどね。まあ先ほど述べた通り、エースは最後になるまでわからない。
けど、このゲーム楽しいね。うっ、か、やばい、やばい、抜かれる、死ぬ。これはやってもうた。やっぱり最後まで消え抜いてたらあかんな。しかもなんかちょっと挙動おかしいような気が、なんかサスペンションが歪んだか、ちょっとあの程度で歪むもんなんだろうね。よし、まあ最後はゴダゴダでしたが、まあ無事勝てたからいいでしょ。つうわけで、お、結構美味しいねこれ。なんかもらいましたね。うん、お、20万ドルももらえた。これは嬉しいね。さーて次はこの何これ、サーキットデイカタルナ、なんじゃそれ、なんかドイツ語っぽいですね。まあいいけど、こちらも5分程度のレース。前は何か1シーズンでね、なんかしょうもなとか出たんですけど、でもなんか1シーズンの M クーペとか見てるとかっこいいなって、まあ、よく考えてみればこういう小さい車が好きなんだな。確かに大きくてパワーのある車は大好きですが、やっぱりね、身の程を考えるとね、あまり大きい車はねっていうのは、最新型、まあ今でもマスタングに乗ることは私の夢ですけどね。機会があれば本当シェルビー GT5 が欲しいですよ。やっぱね、いろんな意味で厳しそうな気もするんですが、これはちょっとギア下げながらよかったかもな。しかしなんか眩しいな、こういうとこまで本当にリアルだね、このゲーム。あそこが大好きなんですけどね、こういうフィーリングとか、まあ、ニードフォースピードらしくて、個人的にね、ニードフォースピードのリアルというのは何なのかというと、まあ、雰囲気だと思うんですね、こういう、まあ、どっちかというと恐怖とか興奮とかね、そういうベクトルの、まあ、そういうアピール方法が結構好きで、まあ、毎回毎回買ってしまうんですね。まあ、もちろんたまには現実にとかけ離れた作品ますけど、でも私は大好きですよ。ニードフォースピードもね、作風自体がかなり好きですから。あれ、なんかこれお前悪したやろってなんか怒られんかったな。まあいい、勝てばいいのさ。とまあ開き直っておこうと思います。さて無事かく、1周目クリア。1周あたり1分38秒、じゃあ次は1分半切れるように頑張りたいですね。ただこの調子だと厳しそうな気も否めないですが、最終目標としては1分30秒切れるように。果たして私の腕のことですから。さっきよりはラップタイムは2対2ですね。すごい眩しい。ヘアピンが大変ですね。よくも悪くも私にとっては鬼門かもしれない。しかし車っていうね、まあ、最近はだいぶ前はね、もうほんとペーパードライバー3年目だったんでね、もう運転のうすら忘れてたぐらいのひどい人間でしたけど、だいぶ慣れてきて、もう国道とかも普通に走ってわけじゃないですけど、たまに、まあ、ギアの入れ忘れとかありますけど、取れるように乗ってきた気がしますね。やっぱ練習あるのみですね。なんかやっぱね、なんか未だに駐車ができないんですね。ちょっと悲しいこと、難しいんだよな。ちょっと今車両の感覚が今やりたいんですけど、1分33分、30秒切るまでには至りませんでしたが、でもいい感じには来ましたね。ちょっとさっきはギアあまり落としてなかったな。ここら辺は2速でいけそうだ。まあそんなことはさておき、とにかく1分半を切るんだ。それが私の目標だが、果たして、
あれ、ここは怒られたな。まあでも無事リードしてますからね。何もしたこっちゃねえ。勝てばいいのさ。あ、すいません、なんか弾幕の予告とか言ってなかったね。じゃあ次からまあそういうこと。まあせっかくね、私弾幕好きですからね。前回ではもうね、はっちゃけでね、いろんなこと言おったのかな。まあいいや。しかしなんか思ったより敵弱いですね。前やった時ほんとね、鬼みたいに難しくてね、私にできまへんってもう泣きそうやったぐらいなのな。ちっとは進歩したんかな。進歩してなきゃこんなぐだぐだ喋りながらできんと思いますけど。ラップタイムは短縮できたかな。コンマ数秒か。その程度ならまあ仕方ないかな。ちょっと四速も曲がるのかなりきつい。ちょっとさっき落とせなくてよかったかもしれない。回転数を維持しながら見た方がよかったかも。しかしまあこういう条件がいいですね。いいコースで。だいぶ余裕が出てきたっつっても、なんかさっきからミス連発だな。今まあさっきよりはタイムも良くなっていますし、まあいいでしょう。なぜここで勝てばいいの。そっと使わないのか。いや単に面倒なだけだからだけです。とか正直言うとここは俺強えな場面じゃないと思うんで、まあそのような場面に遭遇したときは、まあ予告とともにやろうと思いますので、よろしくお願いします。よし、なんとか最後まで。うん、やっぱ1分半きつかったかな。まあいいか、それでもライバル感は追いつけないのみたいだし。うわ、1分34秒か、ちょっときついな。まあ、ミス連発だったし。あ、仕方ないっちゃそうでしょ。しかし、1万3000ドルとか美味しいな。お、一応、クリアしたということになりました、なったみたいですね。あ、そっか、最初のレースは一応終わってるみたいですね。まあ、いいでしょう。はい、てなわけで、まあ、お金も結構貯まりましたし、まあ、そろそろ車買いたいなという気持ちもありますが、前述の通り、お金がないので、こういうレースに参加してるわけなんで、ちょっと今回は、ちょっと自粛させていただきます。まあ、ちょっと、私の、チューニングコーナーをね、楽しみにしてる人、どのくらいかわからないと思いますけどね、まあ、そういう事情があるというわけで、まあ、とりあえずこのシングルタイプのレース、全部片付いたらまた、やろうかなと思っていますので、よろしくお願いします。では今回はここまでにしたいと思います。グダグダでしたが、最後までご視聴ありがとうございました。ではまた次回にてお会いしましょう。